はい、どうもこんにちは、カパーチューブクロ管理人のカッパ園長で、あれならないならなかった。まあいいや。7月のね16日ですね。さあ、あなたはね、いかがお過ごしでしょうかってことでね。まあなんかこうニュース、どんな今日はどんな一日だったかなって振り返ってみると、特にないなこれといってなんかこう興味深いニュースって別にないかな。まあトランプ大統領が感染ピーク超えたって言ってるけど本当ですかねとりあえず数字見た限りじゃそんな風には見えないんですけど、まあピーク超えてくれてたら全然いいですけどね。さてさて、まあじゃあとりあえず知恵袋の方を見ていきましょうかね。まず最初が長期休みとか自粛中ってなんだかやみませんか。やまないですけどね。気分を晴らすと言いますが、どうやったら前向きな考え方になれますか。アドバイスよろしくお願いいたします。やみます。別にやまないですけどね。なんだろう、ここで言うやむ、よくこう病んでるとか病むとかなんかそういうのよく言いますけど、あれは具体的にどういう状態のこと言ってるんですかね。なんかあのとりあえず分かんないけど、なんかそれを使ってるだけみたいな人がかなり多いような気がするんですけどね。病まないですそれ。特にこの長期休み自粛中、多分そのあれですよね、コロナに関して多分あのもうちょっとよく調べてみたらいいんじゃないですか。なんだかよく分かんないけど不安だみたいな、そういうあのなんかこうね、それでなんかネガティブな感じで塞ぎ込んでるとかっていうんだったら、多分知らないからですよね。よく調べたらいいんじゃないですかね。さあ、じゃあ次行きましょうかね。これってうちだけのルールかなっていうことありますか。ああ、結構ありそうですね。我が家では買ってきたのにいつまでも食べずに冷蔵庫の中にしまいっぱなしなことが多いです。それは食べないのかなと思って食べると、後から食べようと思ったのにとか言われます。ああ、私のプリンみたいな、そういう感じなので我が家では生まれたルールは、冷蔵庫の中に3日以上残っていたものは買ってきた人以外が食べてもいいというものです。へえ、面白いですねいいな、家庭あるある、家庭ある人あるあるですね。俺はなんかそんなのあるかな。なんかある多分何かしらあると思います。あ、これあれかな、これの、これ宿題にしようか。なんかほら、これってうちだけルール、まあマイルール的なのでもいいかな。まあじゃあ僕の場合は、じゃあ朝起きたらすぐ筋トレするとか、そういう感じかな。まあそうだな。まあなんかあると思いますんで、じゃあこれをね、お題にしましょうか。なるほど。で次が、コロナ休みで暇なので漢字ドリルの面白い、例文、があれば教えてください。なんだって、漢字ドリルの面白い例文、どういうこと。少し嫌味のようなことだったり。それはなんかあの例の一世風靡したうんこドリル買っちゃった方が早いんじゃないですかね漢字ドリルの面白い例文ってちょっと意味がよくわかんないですけどまあいいや。ああ、そっか、ああいうなんかね、なんかそういうのは面白いかもしれないですね。なんかもう今更別に受験するわけでもないのに、なんか参考書とか問題集とか買って、あ、そういえば昔なんか、あ、まだ僕が会社勤めの時、なんかその休憩時間とかに、なんかあの数学の高校生か、なんか、高校だかなんかのこう、数学の、問題集解いて、なんかニヤニヤしてるやついましたね、そういえば。何やってんの？社会人大学受験でもするのかなと思って聞いたら、違うんだって。普通にその人大卒で、なんかもう楽しいんだって、そういうなんか、方程式的なやつが。変わってんなと思ったけど。だからなんかそういう感じのことを言ってんのかな。じゃあ次行きましょうかね。好きな人が回転寿司のレーンから流れてきたら取りますかって書いてあるけど、取るに決まってんだろうって、どういうシチュエーションだそれなんだそれ、本当に好きな人なのかな回転寿司のレーンに乗っちゃうようなやつがへえ、
回転寿司ね、太ってる頃だからもう5年以上前って割とよく行ってたんですけど、もう全然行かなくなっちゃいましたね。うん、ついつい食べ過ぎちゃうんですよね。そうだ、危険な店だから行かないですね、もう。うん、そうね、とりあえず取るわ。うん、あ、でも一回、本当にこれ大丈夫かなつってこうぐるーっと一瞬流れてくの、目の前にこう流れてくのこうじーっとこう 目で追いながらこう一周目手出さないかもしれないほら、ね、ビビリなんで、シャイな憎いアンチクショーなんで、あっとか思いながらこうしらーみたいな、しらーじゃない、こうガン見しながらこう、あ、ガン見はできないな、なんかね、そう、なんとなくこう視界にこうね、端にこう捉えながらこう、ふーんみたいな感じでまあでも最終的にね、2回目流れてきたら撮るかもしれない。でもその時は別な方がね撮っちゃってるんですよね、あーん時みたいな。うん、そしたらあれかな、あのパネルで注文すればいいのかな違う、これどういうシチュエーションなんだろう、なんで回転寿司なんだろう面白いですね。じゃあ次行きましょうかね。皆さん、悪癖ってありますか？ああ、あるんじゃないですか、ついついいらないものを買ってしまうとか、物が捨てられないとか。僕の場合は一人で外歩いてるとき、女性の胸に目が行ってしまうことですかね僕の母親の場合、自分の食べないものを買ってきてしまうことです。店で見ると美味しそうに見えて買うんだけども、うちに帰ってくると食べる気がなくなってるそうです。へえ、母親は甘いものあまり食べないんですが、スイーツでよくあります。母親が買ってきたものは僕が処分して食べてます。じゃあいいんじゃないですか。なんでしょうね。まあ僕も衝動買いですかね。うん、本当ね、彼女や奥さんがいたらマジで、なんか後ろから本当飛び膝蹴り食らいそうな勢いですね。そんなことしてたのかよ、てめえみたいな感じで。うん、まあ最近はちょっとさすがに、そう、去年がひどかったですね。だから今年はだいぶ控えてます。うん、だいぶよく考えて、ね。てかもう外出れないんで、買い物もへったくれもないんですけど、あ、でもそうか。結局ネットで、あ、気をつけまーす。じゃあ次行きましょうね。なんかありそうですよね。うん、人それぞれ。マヨネーズをチューブから出す時の音としてふさわしいのはどれでしょう。なんだそれ。1番ニュルニュル、これじゃないの。2ニョロニョロ、何が違うの。3はまあちょっとあれに引っかかるんで。まあ1番でいいんじゃないですかね。なんかあります？ていうか、あの最近のマヨネーズってそんなあの細かくピューって出る感じですよね。ピューってなんか何本も細くピューって出る感じですよね。うん、だからピューでいいんじゃない。じゃあ3番はピューにしとこうか。どうでもいいですねこれね。では次行きましょうかね。恋人からもらったら嬉しいプレゼントって何ですか。男女問わず何でもはなしでってことで。ああ、これなんか結構今だったらマスクとかあの黒いなんかうさんくせえマスクじゃなくて、ちゃんとあのね、シャープとかが作ったようなああいういいマスク、なんかね50枚とか100枚入りのやつをね、箱で一箱じゃないですよ、あの段ボール、ね、ケースでドーンってくれたらね、うん、俺のことはいいみたいな感じでね、うん、君さえ無事でいてくれればいいんだみたいな、 お父さんお母さんにもよろしく的な今だったらそんな感じじゃないですか。やっぱ実用品ってなんかやっぱあれですよね。うん。だからそうだな。どこで手に入れたのみたいなこと聞かれるだろうから。なんかあの一般にはちょっと手出せない、なんかルー、あのつてがあってねみたいな。へへみたいな。行ってみたいですよね。うん。じゃあ次行きましょうかね。関西出身の人も東京住んでたら標準語になるんですか？勝手になるっていうよりは意識してなんかあれでしょ、変えたりするのかわかんないですけど、よくあれですよね、よそから例えば大阪にこう住んだらなんかこうなんちゃって、変な大阪弁になるっていうのは割と聞きますけど、逆どうなんですかね。もう普通に大阪生まれ大阪育ちの人が社会人になってからなんか、関東とかに来て、まあでも僕個人的には普通にそのまま大阪弁で通してほしいですけどね。なんか可愛いですよね。うん。あ、勝手に女性限定で喋ってますよ。ね。やろうどもは別にどうでもいいです。うん、まあ前も、何回か言ったことあると思いますけど、なんか方言のある女性ってなんかいいですよね。
うん、何かしら方言がある人、別にあの大阪弁に限った話でも何でもなくてね、うん、単純になんかこう、あ、可愛いなって思いますけどもね、うん、まあ本人的にはちょっと気にしたりするのかな。別に標準語、あれをそもそも標準語なんてどうでもいい話ですよね、うん。じゃあ次行きましょうかね。今一番いらないものは何ですか。いらないもの、いらないもの、なんかダラダラしそうになる、自分とか、ダラダラしかかってる時間とか、そんな感じじゃないですかね、うん。ああそっか、あ、いわゆるこのコロナ的なことかな、うん、あれをこう地球上から消滅させたい的な、そういう感じで、そういう感じがタイムリーな答えかな、もしかしたらね、うん。じゃあ次行きましょうかね。悲しいな、いなくなっちゃいたいなって思った時はどうしてますか。いなくなっちゃいたいなか、悲しいな、いなくなっちゃいたいなって思った時がないからわかんないけど、実際にいなくなっちゃえばいいんじゃないですか、旅に出る、うん。いなくなるっていうのとはちょっと違うんですけど、要はあの非日常をこうね、あの体験してくればいいんじゃないですか。本当もう自分のことを知ってる人間が誰もいない、ね、行ったことない土地に、ね、旅に出る、うん、あ、なんか変な旅行とかじゃないですよ、うん、なんか旅に出る、うん、っていうのがいいんじゃないですかね。じゃあ次行きましょうかね。今一番欲しいものは何です。さっきとなんか逆か同じ人かな、これ。時間ですね、うん、時間、時間、うん。でまあタイムリーな答えでいくと、教科書通りだったら、まあ、治療薬とかね、ワクチンとか、そんな感じなのかな、うん。で次が、まあ、免疫とかでもいいのかな、うん、自分個人レベルで言ったらね。で、次が好きな建築物、建造物を教えてください。これは新しいな、そんなこと聞かれたこともねえし考えたこともないな。好きな建築物、建造物なんか世界遺産マニア的な、なんかこうガウディ的な、そういうことを聞いてんのかな。いつか訪れる日を夢見て外出自粛の日々を乗り切りましょう。ああなるほどね、はいはい、そういうことか。ああ、いい質問じゃないですかね。ちなみに私が行ってみたいのはシントラ城、ポルトガルにあるそうですね。プマプンク遺跡、ボリビアとペルセポリス遺跡、イランです。ああ、やっぱそういうことですね。なんか、あ、よくほらこの Windows マシン立ち上げるとさ、立ち上げたその要はあのユーザーログインする前の画面になんかこう世界の名所とか珍しい景色みたいな、その画像表示されるじゃないですか。ああいう感じのってことですよね。なるほどね、はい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 、うん。そしたらなんだろうな、俺とりあえずあなんだっけ、小笠原に行ってみたいですね。ん？建造物じゃねえか失礼しましたえ、建築物、建造物、じゃあなんだろう、あれなんて言うんだっけ、出雲大社、あ違うな、伊勢神宮、あ違うな、あ、まあどっちも行ってみたいけど、何ですかね、うん、そう言われると建物か、うーん、うん、なるほどね特になしじゃあ次行ってみようかな。脱毛クリームを頭に塗ってしまいました。どういうことだよ。オリーブオイル塗ったら無効化できるって聞いたんですけど、マジですか。絶対ねえないや、そりゃ絶対ねえよ、うん。あ、というかね、全然脱毛と全く関係なくないんですけどね、あの一時ほら、話題になったあのあれなんだっけ、ブラジリアンワックスでしたっけ。なんか鼻にさ綿棒みたいなレンジでチンしてドロドロになったやつをこうくるくるくるって巻き取って、で鼻の穴にズボって突っ込んで鼻毛をムーンプチプチって綺麗にするっていうの、あれ知ってます。なんて名前だっけ、ズバットだかズボットだか、なんかそんな名前だったと思うんですけど、あれ僕ね1週間ぐらい前にうち届いてね、注文したものがうち届いてやったんですよ。もう最悪でしたね。あれこの話しましたっけ。なんかね、いや多分使い方間違えてはいないと思うんですけど、なんかあのえらい目に遭いましたよ、強すぎて。な、僕があの鼻の粘膜弱かっただけなのかわかんないですけど、要は鼻の粘膜破れて右側だけだ、もうその最初右からやったんですよね。で右やってメリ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 って、もうあこれはもう最悪と思って、もうすぐ途中でなんかそーっとそーっと剥がす方向に切り替えたんですけど、それも結局粘膜破けて血は出るし、で次の日から 4,5 日
いやもう腫れちゃって、うん、だからもう怪我ですよね普通に。最悪でしたね。もうだからもうその1個、1個だけ右1回1本だけ使ってもう全部捨てました、うん、最悪だあれ。何の使い物、何なんだあれ思い出したら腹立ってきました。今はもうそうだから痛すぎてね、その日の夜寝れなかったんですよ、うん。で、徐々にそう、なんかあのメンタムつけたり、なんか毎日消毒とかして、綿棒にね、あのマキロンビューってやって、鼻の中ちょちょちょって消毒して、ね、メンタム塗ってみたいなことを2、3日繰り返して、今日はもう、ね、昨日ぐらいからかな、普通に鼻かんでも違和感なくなったのって。いやー、ひでえ目に遭いましたね。何あれ殺す気かって普通に思いましたけどね、うん。しかも頑丈すぎて取れないんですよね。だってあの、なんていうの、まあ話が全然逸れちゃいましたけどね、脱毛クリームを頭に塗るってことはもう完全に、だって脱毛する気で塗ったんじゃないのこれ。そんなことを間違うなんてことがあるのかなその設定がちょっとよくわかんないですけど。でしかもオリーブオイルでね、あのキャンセルできるって、それ絶対ないだろうちょっとよくわかんないですけどね、うん。なんか思ってたのと違うっていうのは割とありますよね。まあ僕も今回のこの鼻毛のやつはね、もう最低最悪でしたね。ここ何年かでもう一番なんかもう群を抜いてえらい目にあった、そういうこうショック、割とショッキングな出来事でしたね。うん。まあいいんですけども。じゃあ次が、飲むヨーグルト買ってきて、レシート見たらタバコ2つ買ったことになってるんですが、ローソン最低だなってあるんですけど、本当ですか？そんなことってあんの？は？あ、これあれでしょ？普通にほら、レシートね、なんかこう、出力してるけど、こう渡さない、もしくは受け取らない人がなんか続いてたとか、なんか違う人のレシート渡されたとかじゃないの？うん、なんかそういうのはありそうですよね。あれ俺も昔あったかな、そういうの。わかんない。一応僕レシートは必ずもらうようにしてますけど、どうだったかな、違う人の。なんかスーパーとかで、なんかまあ埼玉に住んでる頃かな、なんかスーパーでほら、なんだっけ、自分でお金入れて、なんかセルフレジみたいなのあるじゃないですか。あれで、なんかしないけど、せかされて、まだ僕はあの袋詰めしてるのに、なんかもう次の人のレシートみたいなのが、次の人のなんか、あれが、こう画面が表示されちゃってとか、前の人が置いてったレシートが置きっぱとか、なんかそんなのがありましたけどもね。うん。なんか飲むヨーグルト、いや、多分これ前の人のやつじゃないのかな。うん。じゃあ次行きましょうかね。くら寿司、だいぶ行ってないな。のタッチパネルに表示されるビックラポンのゲームから流れる BGM と効果音はどっからの演出ですか？知らねえよ。は？作詞作曲？あ、歌はねえか。うん。誰が作ったかとかそういうこと？くら寿司のホームページからなんか問い合わせでもすればいいんじゃねえの？てか BGM なんか流れてた？知らねえ。僕なんか太ってる頃くら寿司はなんか週一通ってるような時期もありましたけどね。もう何年も行ってないな、くら寿司か。ビックラポンってあれでしょ、お皿確か5枚で1回がなんかあれでしたっけ、あれそんなんでしたよね確かね、うん。いやー、しばらく行ってないな。まだあるのかな。まあいいや。じゃあ次行きましょうかね。あなたの人間以外で一番好きな生き物と一番嫌いな生き物は何ですか？この方、私は猫が一番好きでカエルが一番嫌いですってことなんですけど、なんだろうな、一番好きな生き物、なんだろう、マンボウとかかななんかマンボウに似てるって言われてからマンボウがちょっと他人とは思えない感じですかね嫌いな動物か、なんですかね、動物、虫は入るの？動物、生き物だからね。だからまあ、何かしらの生物的なのは何でもありなんだよね。じゃあ、普通になんか、やばい昆虫全般とかかな。ゴキブリとかも結構嫌いかな。てかもう何年も見てねえな、ゴキブリ自体を。なんだろう。嫌いな生き物でしょ？虫は嫌だな、やっぱ。好きな生き物か。まあ別に犬とか猫も嫌いじゃないですけどね。うん。なるほどね。なんかあります？まあ、誰かしら、なんかありそうですよね。
まあでもなんか動物と一緒に暮らすっていうのはなんかやっぱいろんな意味でいい効果が人間にすごいあるらしいですよね。物理的にもメンタル的にも、そっか、なんか犬とか猫とかと一緒に暮らしてみるのもありかな、でもなまあいいや、次行きましょうか。コンビニのおばちゃんに7個カードを無理やり作らされたことありますか？そんなコンビニあんの？ 7 個ってあれでしょ、セブンだよね。あれか、無理やりじゃなくてなんかそういうキャンペーン打って、なんかいちいちおすすめされる時期ってそういえばずいぶん昔に1回あったかな、もしよろしければ的な、あ結構ですみたいな、はいみたいな、別に無理やりじゃなかったんですけどね。お店によってはなんかグイグイ来るお店もあったんですかね。普通に速攻断りますけどね。今度は政治の話かな。私が自民党政策アドバイザーだったら10万円給付と30万円給付の2つの案を準備しておいて、先に30万給付決定した形にして、野党が当然30万給付に反対して10万給付にしろと言い出し、世論もそれに追従するだろうから、所得制限なし10万給付がいいと野党や世論が形成された段階で野党の要請ではなく、あくまでも与党内から要請で10万円給付への変更をするというストーリーを作ります。ありきたりなストーリーですか。今展開されてるストーリーをそのまま言ってるだけなのか、この人は。ちょっとよくわかんないな。それじゃ政策アドバイザーなんか通用しなそう。どうなんでしょうね。本当に必要としてる人のところにね、必要な金額行くのが一番ベストなんだろうけど、こういうのって結局ね、なんかずる賢いこと考えるなんか変な人がいるから、なんかね、いろいろこう条件とか設定せざるを得なくなっちゃうんでしょうけどもね。結局なんかこう自分さえ良ければいいっていう発想の人が多ければ多いほど、勝手なことを言ったりやったりする人が増えれば増えるほどね、結局いざ何かあった時にこう自分で自分の首絞めることになるっていうのを、みんなが正しく理解してね、その通りに、ね、変なこと考えたりしたりしない、そういう世の中であればもっとね、変わってきたと思いますけど、まあ残念ながらそんなのはね、理想論というか、空論でしかない夢物語なのかもしれないんでね、何かしらの縛りというか条件がついちゃうのはもうしょうがないんじゃないですか。適当なこと、いい加減なこと考えてね、あわよくばみたいなやつがね、一定数いる以上しょうがないですよね。スピード感をね、まあどっかの県知事なんかも、言ってますけども、本当はねそうできたら一番いいですけどね、なかなか難しいんじゃないですか。やっぱズルするやついるんで、さてさて、これ質問じゃないじゃんね。まあいいか。次が、国際連合の3つの特色って何ですか。国連の方から来ました的なやつらのね、特徴つったら、それはあれですよね、嘘をつくね、開き直る、忖度する、この3つでしょ。ドイツもこいつも大体国際法にあらら全部そうだよね。そんなもんじゃないですか。嘘をつくね、しらばっくれるね、で忖度する、そんなもんですよね、どうせね。あれ違うのかな。まあいいでしょう。次行きましょうかね。低学歴ってそんな負け組、いや全然関係ないんじゃないですかね。てか、なんだろう、結局その人の受け取り方次第じゃないですかね。気にしてるって、気にするっていう人はずっと気にするね、人生なんだろうし、関係ねえよってね、ガンガン言っちゃう人はね、全然負け組でもなんでもないと思いますけどね。結局その人次第ですよね。いつも言ってますけどね。次。1日が長いです。どうしたら体感速度が早く過ぎ去りますか。全部スケジュール立てりゃいいんですよ、1日ね。だからもう何時に起きて、で、ああしてこうして、どうしてこうしてみたいなね、前の日にでも計画立てとけばいいんじゃないですか。だから結局なんかダラダラとしちゃうからね。だからもうやることね、これやってそれ終わったら次これやって、これする方だったら次これやってっていうのが全部もうスケジュール組んでれば1日経つなんて発注なんですよ、早いですよね。本当僕なんか金で買えるなら時間買って増やしたいですもん。だからある意味贅沢ですよね、こういうこと言ってる人はね。
じゃあ次、行きましょうかね。食べ過ぎがやめられません。どうすれば食べ過ぎないようにできますか。違うな、逆だよ。逆に考えるんだよ。もうこれ以上はもう食えねえっていうとこまで食べればいいじゃんでこう限界を知っておくね、うん、でそれをこうね毎回毎回こうねしばらくね続けられる限り続ければいいんですよ。でどういうことになるかっていうのをね思い知っとけばもう二度とやんないですよ、うんまあ、具合悪くする人もいるかもしれないし、体型がね、もうちょっととんでもないことになるかもしれないし、ね、うん。結局ね、なんかこう、その、思い知らないと人ってやっぱなんか改まんないし変わんないと思うんでね、うん。で、結果それで取り返しのつかないことになっちゃったらどうするんですか？いや、それもそれはそれですよ。ね、そうならないうちに引き返す、ね、その手前でね、引き返すのが、あれなんですけど、要はそれができねえっつってんでしょ、うん、じゃあもう行くとこまで行っちゃうしかないんじゃないの知らんけど。で、次があなたの人生の中で最も許せなかった人を教えてください。あーなんかあれか、仕返しとか仇討ち的なこと。日本人ではなんかそういうこう物語的にはなんか時代劇とかさ、そういうのこう好きですよね、うん、でも実際になんか、なんか現実自分のなんか実体験ベースでなんかあれですよねやり返したりとかなんかそういうのってあんまり聞かないですよね、うん、そうだな、なんだろう、まあちょっと、なんだろうな、なんか、そうね、一人二人いなくもないけど、でも結局それもなんか自業自得というかね、自分の悪いところもから来るものがあったりするから、だから結局そうですね。それ言われるとなんかね、あの判断下手こいたね、自分がその当時の自分が許せないってことになるかな、僕の場合だと。うん、例えばなんかね、借金の肩代わりじゃないですけど、なんか保証人になってっていうのだって結局なんだかんだ言って自分でね、運いいよっつって名前書いたわけですからね。うん、で結果がなんかね。かぶってその後しばらくねひでえ目にあったね、それも結局もちろんねそいつに騙されたっていうのはあるんですよ、あるんですけどね、まあ、確かに当時ねあいつ絶対殺してやるぐらいのこと考えたりもしましたけどまあ結局ね、うん、その騙されたね、僕が悪かった、騙されたというかね、そこでなんかこう、うん、誰かに相談するでもなくね、なんかほらそういうね詳しい人とかもいるわけだから、いやもうそんなん絶対ダメだよってねっていうこう判断を仰ぐこともしなかったわけですからね、うん、まあ今思えばそうね、まあ勉強代ですよね、要はね、うん、だからまあ強いて誰ってあげるとすればね、うん、まあ過去の自分とかになるのかな、うん、別にかっこつけるつもりも何もないんですけど、うん、突き詰めていくと、まあ、極論で言うと、やっぱそういうことになるのかな。うん。だって結局同じようにこうね、騙そうとね、近寄ってくる、ね、不届き者に絡まれる、ね、そういうのに出くわす、そういうことってね、結構世の中広く、ね、決して僕だけじゃないですよね。うん。よくある話じゃないですか、むしろ。でも、それにすっかり騙されちゃう僕みたいなね、やつもいれば、ね、絶対にそんなね、しょうもないことには引っかからない、ね。うん、むしろそんなやつを利用してね、逆にこうね、コロコロ転がしてね、なんかこううまいことね、前へ上へ進んでいく、なんかそんな人だっているわけですよね。うん、だからもうだから結局は自分なのかなっていうところですかね。うん、さてじゃあまあ知恵袋の方はこれぐらいにして、宿題の方を見ていきましょうかね。宿題はね、蜂蜜黒蜜三つ目の蜜は何ですかね。うん、よくほら、密接とかなんとかって今コロナ関連で3つの密みたい、3密みたいなこと言ってるじゃないですか。あれのなんかこうギャグみたいな感じで、蜂蜜黒蜜3番目の密は何ですかね。これほとんどの人がね、同じ答えでした。じゃあまず、最初、マチコさん。蜂蜜苦手なマチコでしたっていうことで、好きな蜜、断蜜って書いてあるんですよね。そう、つまりこれです。ほとんどの人がこれだったんですよね。そうそう、多分7割、8割断蜜ですね。うん、で、次が、はい、ありがとうございました。で、次が、ベベさん。園長こんばんは、カッパ園、のベベです。3つ目のミスのことですが、ありきたりで断蜜、この人がうちにいたら世の男性陣はおとなしく家にいるのでは。でもあの人でなんとなくですけど、怖くないですか、ちょっと。あんまり僕は得意なあの感じには受け取れないですかね。
ちなみに私は女なので断蜜いりません。これからも楽しみにしてます。ご自愛ください。あ、そうそう忘れてた、園長は断蜜が家にいたら嬉しいですか。いやだから違います。で、まあちょっとね、これ以外にもねすごいたくさんいらっしゃったんですよ。てかほとんどがね断蜜だったんで、もう他の人はちょっとねカットしますね、つまんないんで。で、次もねちょっとね結構かぶるんですけど、みつこさん、私の好きなあんみつを、断蜜と秘密の小部屋で内密に食べた濃密な思い出を厳密に守った機密情報のはずなのに、密密要はひそひそと噂されましたという感じでしょうか。すごい、これはもうねパーフェクトですね。素晴らしいじゃないですか。かぶっててもね、かぶってないのでちゃんとカバーしてるんで、こういうのは素晴らしいですよね。で、まあちなみにここでも出てきた秘密ね、もうこれもたくさんあったんで、他の秘密の人は、カットします。はい、ありがとうございました。すごいね、ここまで徹底的にやった人はいないです、うん。で、次が鈴木ジュリエッタさんですかね。カパー園長さん、毎回楽しく配信させていただきます、ありがとうございます。鈴木ジュリエッタです。誰やねん。いや書いてあるんで。それでは宿題ですが、個人的には断蜜と言いたいですが、いい子のみんなには、あんみつと答えておきます。はい。で、ここで出てきたあんみつ。この回答もね、すごいたくさんあったんで、他のあんみつの方はね、申し訳ないですけど、カットさせていただきます。はい、ありがとうございました。次は千秋先輩ですかね。夜かっぱカントリー先生って誰？ちょっとさっぱり言ってる意味がよくわかんないんだけど。こんばんは。はい、こんばんは。1番蜂蜜、2に黒蜜、3が国産愛媛のみかんの花の蜜を、蜂が集めた蜜。何ですかそれ、商品名。そういうのがあるんだ。それはそれで美味しそうですね。はい、ありがとうございました。次、山脇美智子さん、こんばんは。はい、こんばんは。宿題、蜂蜜黒蜜3つ目の蜜は普通なら白蜜。白蜜なんてあんの。がですが、本当はこのご時世に不謹慎ながら親密ね、ああなるほどね、はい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 、素晴らしい素晴らしい、うん、と思う今日この頃ですね、うん、濃厚接触ね、あ、もうちょっとね。やめときましょう。で、次、ピヨピヨさん、いつも楽しく拝聴させていただいております。ありがとうございます。3つの蜜の答えですが、蜂蜜黒蜜森蜜子はいかがでしょう。まあ、よくできましたってことにしておきましょうか。森光子。なるほどね。まあでもこういう感じのでも全然いいわけですよね。うん、はい、ありがとうございました。次、RF0921さん。園長皆さん、こんにちは。はい、こんにちは。蜂蜜黒蜜三つ目の蜜は、三大ワンコ名から、なんだそれ、蜂黒に続くのは、タロ蜜です。あ、そういうことね。はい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 。ハチクロタロ、犬の名前はハチで、次はクロでタロ。あー、なるほどね。はい、ありがとうございました。次、上淳さん、ヨルカパ園長先生、こんばんは。はい、こんばんは。蜂蜜黒蜜3つ目の蜜は宿題の答え提出、お料理教室風にお願いします。蜂蜜黒蜜と糖蜜があります。照りととろみに水飴を使うこともあります。他にもトロトロした蜜はありますが秘密です。これを下ネタだと思った方は心は曇っているので反省してくださいね。ということでよろしいでしょうか先生。まあギリセーフってことにしときましょうかね。はい、ありがとうございました。これからも楽しみにしてますが、どうか無理しすぎないでください。お休みなしが心配です。ありがとうございます。で、次は浜口恵子さん。喜ばさん、皆さん、こんばんは、こんばんは。いつも楽しく拝聴しています。宿題の答えですが、蜂蜜、黒蜜、あんみつです。あんみつ、さっきもあったな。蜜の漢字が違ってもいいなら、いでみつがあります。あー、そういうことね。ガソリンね。はい、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございました。カパー先生、園児の皆さん、こんばんは、こんばんは。あ、にゃんこの芸僕ですね。宿題の答えですが、蜂蜜黒蜜溶けて3つ目の蜜は、温蜜からの成敗。ごめんなさい。哀れんぼ将軍になってしまいました。これ以外思いつきませんでした。穴があったら入りたい、恥ずかしいから読まないでくださいって、なんでやねんって書いてあるんですけどね。温蜜ね。ああ、新しいですね。はい、ありがとうございました。で、次、ミック・リチャードさん、こんばんは。蜂蜜黒蜜、に続き糖蜜、
糖蜜、焼酎の原料でサトウキビの蜜のことを糖蜜って言うんですね。へえ。で、あとは断蜜。ああ、これがなければね、良かったんですけどね。残念。それはいらなかったですね。もうだいぶは多かったんで。はい、ありがとうございました。じゃあ次行きましょうかね。匿名希望の方、おみつ、時代劇の町娘、面白くなくてすいません。本当ですね。次、はい、ありがとうございました。こんばんは、ガスキーです。はちみつ黒蜜、これは何、水蜜糖が頭に浮かび、桃のこと言ってるのかな、これ。桃がちょっと邪魔なんですが、そうですね、ちょっと邪魔ですね。はい、ありがとうございました。次がタイニさんでいいのかな。園長、園長、皆さんこんばんは、こんばんは。お題の方ですが、蜂蜜黒蜜千田蜜を、あー、これはもうアウトですね。残念、これはちょっとダメですね。まあいいでしょう。はい、ありがとうございました。早く T シャツとマグカップ届きますように。4月1日までに着金、要は決済完了していただいた方は、まあもう間もなく、もう1週間ぐらい届くんじゃないですかね、多分。はい、ありがとうございました。じゃあ次、栗さん、栗さん、ゆるかっぱ先生、おはようございます。おはようございます。毎日お疲れ様です。思いついたことで忘れないうちに、蜂蜜黒蜜とこれば秘密です。誰でもお主も悪いようなと言われるの秘密を持っているかと。ナイス、ありきたりでしょうか。では次、蜂蜜黒蜜とこれば徳蜜和夫でございます。蜂蜜黒蜜とくれば親密、踊り友達になりたいは以上ってことで。はい、ありがとうございました。なるほど、なかなかこう特徴的な、個性的なね、蜜、どうもありがとうございました皆さんね。で、質問の方ですかね。匿名希望の方、炎上さんこんばんは。はい、こんばんは。いつも楽しく拝聴させていただきます。自分は声にコンプレックスがあり、男にしては細い。友達が動画を撮ろうものなら一言も喋れず無言を貫きます。炎上さんはイケボで世界中を席巻されてますが、どんな狭い世界ですかね。初めて YouTube でご自身の声を聞かれた時はどう思われましたか。なんとも微妙な感じだったのを覚えてますよ。今でも別に僕、自分で自分の声がいいとはこれっぽっちも思わないですけどね。まあでも喋るのに慣れはしましたね。それは自覚があります、ね、なんだかんだ言って1年以上続けてますからね。だから結局はね、続けることですよ、こういうところでも。だからそれでね、なんかこう応援してくれる人、支持してくれる人がこう次から次へと出てくる、ね、そういうのも単純に自信になりますね。自分では聞いていい声してんなーなんてことはこれっぽっちも思わないですけど、まあそれでもね、私が喋ってるこの声とか、ね、あんなわけのわからないバカ笑いしてる笑い声あれでさえなんかね、なんか聞いてるとこっちも楽しくなるとかって評価してくれる方が一定数おられるんですよ。そんな風にね、言っていただけると、まあちょっとはね、まあ、それでも受け入れてくれる人がいるんだからっていうね、そういう理由になりますよね、頑張り続けるね。だからまあコンプレックス、そうね、まあ昔からほら、いろんなところでいろんな人が言ってるじゃないですかね。コンプレックスも結局ね、ひっくり返して自分の武器、ね、にすることは全然可能だと思いますよ。もうなんか別に自分で自分の声がね、自信があったからこういう YouTube でなんか喋ること始めたかって言ったら、そんなことは全然なくてね、やり続けていくうちに、評価いただけるようになったっていうだけなんで、だから順番逆ですかね。だからまあ、もしね、どうしても自分の声とか喋り方に自信がない、なんだかなって思うんであれば、まあ、気にしなくていいんじゃないですか。それでもなんかこうね、そこをあえてなんか喋、るとか歌うとかっていう方に使い続けると、意外に自分が思ってるよりも人からね、いやそんなことないよ、ね、いつも、ね、楽しいとか、ね、落ち着くとか、ね、私の場合だと眠くなるっていうのもありますけど案外、自分で気にしてるほど、ね、周りの人たちは、ね、そんな風には受け止めてないってことは結構ありますよね。ということで今回は以上になります。ご覧になったあなたはね、いかがでしたでしょうか。ステイホームでね、もうしばらく、もうあの4月半ば過ぎましたよね。もうあと、20日ぐらい、あと3週間ぐらいですかね、とりあえず目安ね。まあそれよりも長くなるかもわかんないですけど、とりあえずあと3週間ぐらいですか。
もうなんとか辛抱しましょうかっていうところなんでね、うん、油断せずね、うん、頑張りましょう。みんなでステイホームということで、今回は以上です。ありがとうございました。ではまた、ごきげんよう。